じゃがりこ挟める、ここ挟むんじゃねえよ。ほら見て見て、じゃがりこ挟まった。名前はロシア、ロシア関西、舞台は東京、ピロシキーズです。あんた香水変えたよ。香水いい香りします。今日もありがとうございます。ほんとじゃあ、あれちゃんいい香りすんねん、香水マニアやから。もうこっちもっと男臭い匂いがええのに。なんでやねん。そんなもうめっちゃ女の子の可愛い香りする。いやっていうことは癖みたいな感じ、ね、っていうことだよね。遠回しで癖って言ってるってことだよね。ほんで今日何の話すんの。今日はね、ブラちゃんについて話していきたいと思うねんけど。なんなん、なん私の、え、秘密、え、何が私の秘密とか言うってこと。暴露だからブラちゃんの話。え、大丈夫それ暴露。え、その話、うん、その話はだからその男性からすると、まあ、すごい興味深い話やし、で、まあ、ちょっとショック受ける人もすっごいなんと思うんだけど、まあ、女性は結構喜ぶかな。なんなん、俺でもそんな女性にモテる感じのキャラでもないし、男性も多分私のことそんな、あ、でもショック受ける。え、あれもしかして、はい、必ずうんこした後ちゃんと3秒ぐらい見てじっくり観察してから流すっていうのをバラす感じ。観察3秒もすんの。観察3秒ぐらいする。ほんで大蛇様やったら、うん、大蛇様ってお祈りしてから流す。ありがとうございますみたいな。 それ何のためなん。なんかこうなんか特になんかうんこするやんか、たまにこうドみたいな音することあるやん。なんかこの便器の中のこのこの丸い部分のこの丸い中のこのここ水たまりな、ほんでここのここに入りきらんと、入った場合はポトンやんか、入りきらんとここにこんな巨大なものがこうボンって当たる、そのドンとした時は俺も幸せやと思って、幸せ訪れたと。そんな話する。何キロもなんか落ちているような音だよ。そう、大事さま。マジか、そんなことやった。そんな言わんとって読む恥ずかしいから。もう今日のこれカットなしで。何だ、何だ、何だ、今日はこれの話だよ、ブラちゃんの話だよ。そっち、ふざけんなよ。ブラちゃん興味ないし。いやでもこれ多分女性の方はすごい興味あると思うねん。そもそもあんたブラ語れるほどのおっぱいの女じゃないやん。俺思ってた前から、アレちゃんのこといつもさ、おっぱいちっちゃい、ちっぱいちっぱいってさ、なんか、貧乳貧乳って言ってたけど、なんか時々、おっきいこともあるよな、なんか。あれ、おっきい日やなとか、なんか、あれみたいな。どっちが本物だから俺、わからん、おっぱいのこと詳しくないけど、あ、おっぱいも勃起するんや、みたいな。なんかこう、大きくなる日もあるんや、とか思ってたんやけど。ちょっと膨れ上がってくる。そんな都合のいい話ねーよ。みたいな、今日はなんか、父でも出る日なんかなとか、なんか。まあ、今日は、なんかいろんなブラがあるんだけど、そうやって女性たち、なんかその小さいおっぱいだな、だから悩んでる人たちに対してのこういう術になるみたいな。ブラでどんだけおっぱいの形が変わるか、全然違う、大きく見えるかどうかみたいな。全然違う。まず基本情報やねんけど、アレちゃんバストは 何カップなん。ここの部分は私は70で、で上が84ぐらいだから。で何カップなん。ギリギリし。じゃあまずはこのおっぱい何もない状態をちょっと一回ここに見せてみて。じゃあまずは何もない状態で見てほしいんだけど。なくない。なくない。ねえよ、なくない。ちょっと手で隠しちゃったの。なんかこう、え、どういうこと、なんかどういうこと、なんかどこからを、どこが乳首なん。なんか乳首がまずどこかわからへんねんけど。乳首ここやろ、ここ。あんた、乳首やめてくれ。乳首どこか教えてほしいやんな。いや、乳首は。アップしとこう、一応念のため。やめろやー。ちょっと。アップすんじゃねえや。ほら、おっぱい出してみ、もっと。おっぱい、いや、出してみ。横に、恥ずかしがってんじゃないよ、ほら。いや、うぜえな。何その顔。はい、横に出してみ、ほら。おなんかこのお腹の部分がさ、出てる、なんか出てるように見える。これは、腹筋です。あ、腹筋、え、そんな硬いの、あんた腹筋。え、ちょっと腹筋硬いな、あんた。どうやってこのちっぱいがちょっとずつじゃあ今日大きくなっていくの。大きくなっていく。楽しみ。楽しみってめっちゃ楽しくなさそう。興味のない、興味ない。俺もそれより玉の話したいな今。楽しみ。なんかちょっと分厚そうやな、その方が。そう、やっぱり乳
違うの、これは。これは中にポケットとかもあって。お前、ポケットあるなんで。そう、実はポケットがあんねん。麻薬とか入れるんちゃう？なんでやねん。そしたら誰もそこチェックせえへん。でもそういうのもあったみたいな。ダメですよ、決して入れてはいけませんよ、うん、ここにこうポケットがあって、まあ自分で買う、なんかパトシキって言うんだけど、あー、パッド。そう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 、パッドを中に自分で水出しできるんや。どれぐらい足せるかっていうのも出てるんだけど、ずるずる、うん、でもこれもめちゃめちゃ漏れるブラではないねん。へー、もちろんこのブラはどちらかというとその上に持ち上げてくれるようなブラなのね。へー、あ、やっぱり多少はちょっと出てきてる感じある。ちょっとだけな、気持ちいい、気持ちいい、谷間が出てき始めた。ダメよ、これはずるよ。いや、でもそんなにほら、そんなに何もやってないんだよ。あ、ほんまや。さっきよりは、こう、まあ普通に形も多分しっかりして、こう持ち上げてくれて、まあ自然のおっぱいってやっぱりどんなに綺麗なおっぱいでもここで綺麗な形、まんまな形ってないから、多少は垂れるのよ。はい、まあ続いてはこんな感じ。これはめちゃくちゃシンプルなんだけど、そんななんかでも大きくなる、小さそう、小さそう、あんまり何も変わんなさそうとか思う感じやろ。別に何も、なんか何も隠されてるものないだろう。ここがさ、このカップの丸い部分がさ、浅いから逆になんか小さそうに見えるけどな。そう、後ろにポケット入れるところもないし、何かを工夫して大きくさせるのはないね、うん、でも実際触ってみるとここがスポンジみたいになってるの。へー、あ、ごめん、メールチェックしたごめん興味ねえこいつどうでもいいっていうさ。すごい、谷間になってきた。見てわかるやんか。あれは挟める、じゃがりこ、じゃがりこ挟める。ここ挟むんじゃねえよ。見て見て、じゃがりこ挟まった。なんでやねん。そんなずるやん。何やねん、って言うな。でもね、世の中の女性はそうやって自分のこと綺麗にしていくんだよ。そんなんせんでもな、ええのにな。男性型、そんなん今のでショック受けたかもしれない。いや、俺受けてない、全然。多分みんなショック受けてるよ。受けてんの、うん、あの谷間嘘やったんだ。でもぶっちゃけさ、谷間なんてさ、これができたらいいんじゃないの。それは何をお前はやっているんだ。パイコキみたいなやつ。パイ、なんかパイズ、なんていうの、パイズ、パイコキよくわかんないけど。パイコキなのかしら。パイコキは、これ、アレちゃんはパイコキできるん。いや、わかんねえ、できるのかね。パイズ、なんていうの、それ、知らんねんけど俺。やめろ、や。やめろ、や。まあ、これはだから、その見せぶらだから、ね、下の部分もすごいレースみたいになって。おー、あ、これはでもね、そう、これはすぐすぐだね。これはわかるわ、さすがに。これはね、なんていうの、この説明したい、このね、この今までと段違いに、このこうした時のここの分厚さがもう、なんていうの、こんなにあんのよ。これやったら俺でもさ、俺でもいけると思う。こうなるで、多分いけると思う。ずるやん。いけると思うねん、これ。ちょっとタンつけてみて。まあ、これは見せぶらだからそのままもう見せちゃうけど、ほらあります。そう、おお、ある。はち切れんばかりな感じになってるもん。ちょっとカメラ近づいてみて、ほらあるやん。乳ある人みたいになるやん。ちょっと待って、ありますから。あります。ずるずる。イミテーション。まあこれは結構嘘。これは本当にすいません、男性の皆様、こういう風に騙してきました。
まあっていうことでね、今日はこういう感じの動画やったけど、なんか新鮮、なんかトークにいかんと、トークで頑張らんとおっぱいでつろうみたいな、その浅はかな、なんでやねん。なんかこのさ、これさ、ここのな、これあるやん、これ男の人にもあれやけど、ジャケットのこの、このこれ、これ中に入れるのと外に出すのとの違いってわかる？え、違い？そう、これちゃんとルールがあんねんで、まあ、これを外に出すのと中に入れるのでルールがあんねん。どういう時にはどうするっていうの。なんか中のものが落ちてこないためとか。違う。何？これはな、何のためにあるかっていうと、風でホコリがな、この中にシュワーって入っていかんようにするやつやねん。だから建物の中に掘る時にはこの状態、何も入れてる状態にするねん、これを。で、外に出た時にはホコリが入らんように外に出すっていうのがあって、これ面接とかでもな、一応ちゃんと重要になってくるな、マナーになってくるから、まあ今あんた正しいからね、まあ正確、正解、この中に入れてるのは正解になります。へ、まあその前にこんな乳出してるような状態で面接落とされるけど、意外といかんのかな、わからへんけど。いやまあでもあのね、今日の動画がちょっとなんか世の中の女性たちに参考になればいいかなと思いつつ、うん、自分もそんなにおっぱいある人ではないから、うん、でやっぱり服装によっては、洋服によってはやっぱりなんかね、ここぺちゃんってなりすぎてると本当に綺麗に見えない洋服もあるのね、うん、そのワンピースとかだとさ、ぺちゃんってなりすぎると、うん、でやっぱりなんかこうやってね持ってっていうのはどう思う？いいと思う？そういうのが、いや、いいと思う。まあ、ただまあ、わからん、俺が世の男性のな、代弁もできる立場にはないけど、聞くところによるとほんまにこうおっぱいが大きければいいってわけじゃないみたいで、なんかこう別にちっちゃくても興奮する人はそれは結構おるし、大きくても興奮する人はおる。だからまあそれはそんなに気にする必要ないと思う。ただよく男性がな、なんか大きさ関係ないやん、硬さやっていう風にな、よく言う人おんねん。あ、それはなんかお下のお話なんですか。そうそうそう、おじんの方の話やねんけど、それは間違った考え。だってさ、なんかな、そんなんいくら硬くたってな、こんなじゃがりこみたいな状態やったらなあかんやろ。硬いだけじゃあかんやん、ちゃんとやっぱり。それってさ、鉛筆って言ったんだよ。だから、この股間の場合はな、ちゃんと一応限度があるから、硬けりゃいいってもんじゃないし、まあ、でかけりゃいいってもんでもないけども、テクニックですよ、テクニック。そう、なんかそこそこやっぱちょうどいいところがいいんじゃない？おっぱいもそうだと思うよ。おっぱいも大事、すべてではないってことね。まあ、とりあえず、なんか世の中の男性の皆様、すみません。っていうのと、なんか、見てくれている女性にこうやっておっぱい大きくできますよっていうの。じゃがりこってなんでこんな美味しい？わかる？意味わかる？やめろやー！今見せてやるのに。めっちゃ美味しい。